福島の遊びです。コットを忘れましたね。まあいいですね。広々と。全然 OK。よしよしよし。全く問題ないです。川とサメコーヒー楽しみですね。今日は飲まないです。持って帰ります。サメ川村のコーヒー。はい。サメクッキー。楽しみですね。でもこれあれだな。持ち帰って家族のみんなと食べたいと思います。はい、テント設営してお散歩中です。はい。この天気ですけどね。あとバイクキャンプのおじさん2名だけなので、今日は静かにゆっくりできるんじゃないかと思います。問題もあるし、あちらは牧草地。いやー、夜が楽しみです。星綺麗だといいな。すげえ。天文台も1週間前から予約してお願いすれば星が見れるそうですよ。津野平天文台。
キツネだ。星が綺麗に見えてきました。これでは映らないよな。次回もよろしく。ね。